こんにちは、こんばんは。ようこそ孝太郎チャンネルへ。今日のご気分はいかがでしょうか。今回は田口久人、君のままでいいの中からショートメッセージを集めてご紹介したいと思います。よろしければ最後までお付き合いいただけると嬉しいです。それではお聞きください。叶えられなかった恋があるからこそ、叶えられる恋もある。失恋について、あと何回傷ついたら幸せになれるのだろう。心から楽しんだことは忘れない。心から愛した人は自分の一部となる。どんなに離れていても、会えなくなっても、いつまでも思いは変わらない。あなたと出会えた奇跡が、私を変えたから。うまくいくだけが恋じゃない。思いを伝えられず終わってしまっても、立派な恋。束縛なんて知らなかった。自分に戻りたい。好きになるのは簡単なのに、忘れるのは難しい。すぐに友達に戻れるくらいなら、本気の恋ではない。忘れられないのは、幸せだった自分を諦められないから。謝ってほしいわけじゃなくて、気づいてほしかった。一つだけ確かなことは、どんなに後悔しても、どんなに思っても、もう過去には戻れない。思い出の中のあなたはいつも笑っていて、思い出した私はいつも泣いている。別れた相手の不幸を願うのは真剣だったから。幸せを願えた時に失恋は終わる。幸せについて、どんなに悩んでも人生の決断を他人に委ねてはいけない。ご飯をきれいに食べてきれいな言葉を使う人はきれいな人になる。どんなに忙しくて心に余裕がなくても、ありがとうは忘れない。よく食べ、よく笑い、よく話す。元気な女性が一番素敵。あなた次第で全ての人が運命の人になる。いい男よりいい女にしてくれる男を選んだ方がいい。生まれつき美しい人は運がいい。年を重ねて美しくなる人は生き方がいい。モテる人は感謝している。素直に喜んでいる。気づいたら大丈夫が口癖になっていた。
自分のことを嫌いな自分を嫌いなさい。片思いについて、出会いについて。よく目が合うのではなく、よく見ているだけ。好きになるとは、自分よりも相手を思うこと。眠る前にふと思い出す人が本当に大切な人。友達でいいなんて言い訳をしない。絶対に後悔するから。いっそのこと嫌われた方が楽になる。好きと言われて好きだと気づく人もいる。伝えないと何も始まらない。出会いがないのではなく、好きになれないだけ。付き合ってみたらいい人なこともある。まずは付き合うこと。素敵な人に恋人がいるのは当たり前。とりあえずエントリーする。悪い男ほど魅力がわかりやすく、いい男ほど普通に見える。惑わされないこと。人柄ではなく条件だけに惹かれていたら、きっと後で後悔する。デートから帰ってきた時、体だけ疲れているなら恋人になる人。心も疲れているならもう会わない人。他人のための条件で相手を選んだら後悔する。自分が本当に譲れない条件を考える。寂しさを埋めるために付き合わない。その先には何もないから。どんな出会い方でもいい。その出会いを大切にできるか。振り回されるなら気持ちを伝えて終わらせればいい。いくら会話をしてもほとんど覚えていない。何を話したかよりどんな気持ちでいられたか。恋愛は相手を見て、結婚は相手の親を見極めること。白黒はっきりさせても意味がない。待つことも大切。頼りがいをお金で計らないこと。お金は必要でも、それだけでは幸せになれない。叶わなかった恋があるからこそ、叶えられる恋もある。恋について、愛について。誰と過ごすかで、あっという間に人生は変わる。寂しいのが自分だけなら、いつか別れる。二人ともなら、いつまでも続く。ありのままの自分でそばにいられるのが理想の人。寂しさに負けて行動してしまうと後悔する。
男は好きと嘘をつき、女は嫌いと嘘をつく。またねと言った瞬間からもう会いたくなる。嫌いなものが一致すると長続きする。一緒にいる間に出会いの価値はなかなかわからない。離れてみて気づくこともある。我慢して言えなかったことが本当の気持ち。好きな気持ちをつなぎ止めるのは感謝と敬意だけ。心さえ近くに感じていれば距離は関係ない。感謝の気持ちを忘れた途端、別れが待っている。浮気を心配する恋なんてもうやめればいい。どんなに離れても心の距離は縮められる。結婚について、家族について、運命の人はいない。これからずっと一緒に生きていこうと決意した人が運命の人となる。怒るときは一瞬、褒めるときはじっくりと。相手の喜びが自分の喜びに変わったとき、人は本当に幸せになれる。男性と女性はありのままでは分かり合えない。それでも歩み寄る努力こそが愛である。好きな人と出会えるのは偶然で、好きな人と付き合えるのは強運で、好きな人と結婚できるのは奇跡で、好きな人と離婚するのは悲劇。素敵な出会いを自ら手放さないように。できる母を目指さない。家族に愛される母でありなさい。いかがでしたでしょうか。最後までお付き合いいただきありがとうございました。あなたの心に残るメッセージはありましたでしょうか。それではまたお会いいたしましょう。